セミとキツネ。高い木の上で鳴いているセミを食べたいと思ったキツネは計画を立てました。キツネは木の下に行って、君はいい声をしているね。ぜひお会いしたいので下に降りてきてくれませんかと言いました。キツネの悪巧みに気づいたセミは、この葉を1枚落としました。セミが降りてきたと思ったキツネは、この葉に飛びつきました。それを見たセミは言いました。私が降りていくと思ったら大間違いです。以前キツネの糞の中にセミの羽が入っているのを見たから、キツネは信用してないんだ。身近な人の不幸は私たちを賢くさせてくれます。